割りに粘って失敗したってあれビデオカメラで長いのかな。いいしな。上の金沢とか大丈夫あそこ電源切った瞬間になり始める最悪な視線も
本をご利用くださいましてありがとうございました。また本日は列車車両の変更により遅れましてご迷惑をおかけいたします。まもなく終点金沢、終点金沢です。お出口は左側で2番乗り場に着きます。列車到着の際、少々揺れますのでご注意ください。乗り換えのご案内いたします。金沢から松東、小松方面、普通列車敦賀行きご利用のお客様、3番乗り場で発車待ち合わせております。普通列車の敦賀行きは3番乗り場で発車待ち合わせております。なお、お乗り換え時間大変短くなっております。ご利用のお客様は恐れ入りますが、あらかじめご準備の上、3番乗り場まで少々お急ぎくださいますようご協力をお願いいたします。京都大阪方面特急サンダーバード42号大阪行きは18時42分、着きました。同じホーム2番乗り場でお待ちください。米原名古屋方面特急白鷺16号名古屋行きは18時51分、着きました。同じホームの向かい側1番乗り場です。7号線宇野家河川方面普通列車の7号行きは18時43分、7番乗り場です。7号和倉温泉方面特急サンダーバード29号和倉温泉行きは19時2分、同じく7番乗り場へお越しください。本日は特急八高号をご利用くださいましてありがとうございました。またのご利用をお待ちいたしております。ご乗車ありがとうございました。まもなく終点金沢です。お出口は左側です。